こんにちは、兼業主のケンです。今日はコスパ最強の海鮮トマトクリームパスタを作ります。魚介類は干しエビとカニカマを使い、生クリームの代わりにコーヒーフレッシュを使うため、材料費はかなり節約できます。ただこの材料から予想できないぐらいめちゃくちゃ美味しく仕上がるので、作っていただけると嬉しいです。それでは早速作ります。完成しました。エビのね、香ばしい香りがしてめちゃくちゃ美味しそうです。それではね、早速いただきます。せっかくなので、エビとカニカマが乗ったところをいただきます。美味しい。ソースにエビの香りがしっかりと移っててめちゃくちゃ美味しいです。また、生クリームの代わりにコーヒーフレッシュを使ってますが、しっかりとクリーミーさも感じられます。試作を含めて何回も食べてますが、本当に桜エビやカニカマ、そしてコーヒーフレッシュを使って材料費を抑えたパスタと思えないくらいね、本当に美味しいです。このレシピはもともとヒルナンデスで紹介されたものですが、干しエビやカニカマはね、たくさん入れた方が美味しいと思って、分量はね、少し変えてあります。レシピは下の概要欄にまとめてありますし、この画面をスクショしても OK です。包丁を使わないぐらい簡単ですし、材料費もね、かなり抑えられてとっても美味しいので、実際に作っていただけると嬉しいです。最後までご視聴ありがとうございました。このチャンネルではキャンプ場でも簡単に作れる料理を紹介します。ぜひチャンネル登録とグッドボタンをお願いします。それではまた次回。バイバイ。